作中に出てきた料理の中で一番食べてみたいものはって。あれは適当。適当ちゃんとじゃないけどドーンってしてあげるっていう。皆さん、裕次郎の負けです。あれは認めなかったのよ。あれそうですよ、確かに。よ。アニメハンマーバキ役島崎信長です。そしてその父親ハンマー裕次郎役の大塚明夫です。はい、原作者板垣です。父と神と息子で卓をさあ、それでは早速企画に参りましょう。バキと裕次郎が直撃。作者板垣圭介にと地上最強の質問。なんか賑やかになってない。今回はバキの裏設定から板垣先生の知られざる考えまで、地上最強の質問をどんどんぶつけていきたいと思っています。ハードル上げますね。強い弱いがあるんですか、質問って。それでは最初の質問です。地上最強の生物ハンマー裕次郎の年収は？最近そういう番組あるよね。ありますね。ありますね。そこから思いついたのかなって思いますけど。裕次郎って、ね、年収で測れないですよね。すべて腕力で解決できる、ということだからね。金持って歩いてんのかな。そうですよね。あの体型にズボンを履いてそのポケットに手を入れて、さらに財布持ってるとは思いにくい。なんか財布出して支払う裕次郎見たくない。誰かが代わりに払ってんじゃないですよね。徳川のおっちゃんかね。徳川のおっちゃんはもういくらでも喜んで出すでしょうね。全てわしにつけて。作中に出てきた料理の中で一番食べてみたいものはって。俺は食ったものしか書いてないと思うんだよね。自分でレストランなんかで出てくる、ね、フルコースで出てくるものは自分で食べたものばっかりだから。じゃあ、追加質問なんですけど、僕が気になったのは食べたことあるっていう意味で言うと、烈海王のバキが毒酒に侵された時の薬膳メインのフルコース、あれも何かそれに近いフルコースみたいなのを堪能した。あれは適当。適当。あれは適当なんですか。いやでもあれ美味しそうなんですよね。ピクルが食べてた烈海王の足はどうなんだ。イレックスの肉とかね。そうですね。それは食べてないな。まあでもね、実感がないものでもやっぱ描けるで、僕らに関しては演じられるっていうのがやっぱ表現の面白いところですよね。そう、実はそうなのよ。取材しなきゃ描けないっていうのはダメなのよ。イマジネーションで描けなきゃ。急に話飛ぶけど、ピクルをやってた草尾がさ、はい、見てるじゃない番組を。そうすると最初のうちどうしていいか分かんない感じがするんですよ。原始人の役で喋んねえしさ。そうですね。なったりして、これどうしたもんかなってきっと思ってんだろうなって思いながらこう見てるんですけど、もうやってるうちにね、楽しくなってんだなこいつっていう。バキにさ、親子喧嘩の途中にバーンってやられてさ、とかってなっちゃってとか、ああいうとこでね、もう草尾がね楽しそうだなってすごい思いましたね。いやでもなんか役者としてはその文字面で言葉として全部説明されてないとか、それこそ何言ってるか分かんないみたいな言葉ででも気持ちとかが伝わるっていうのは一個究極のものの一つというか、音の表現もやっぱ楽しまれてる印象が、あんだけピクルの太い首で太い肉を飲み込んだ時の音って普通の人間のごっくんじゃないよなとかで、やっぱ草尾さんのそのアドリブでなんかもうゴキョゴキョってなんか太いものが太い喉をそのままゴキョゴキョごっくんじゃなかったんですよ。草尾さんのやったのがゴキョゴキョ、僕は出せないんですけどその音をなんかああいうのもやっぱり楽しんでるし、声優の妙というか全部美味しそうです。でもバキの飯は一番食べてみたいなって思うのはやっぱりせがれのね味噌汁とかそういうのやつですよねきっとね。なるほど。エア夜食で出てきたエア味噌汁は何味噌を使っている？これは何味噌ですか？いや、俺に聞いてんだよ。先生しか知らないことですよ。いや、味噌だよ。いわゆる
いわゆるでいいよ、まあ、白とか赤とかっていうシンプルなことじゃなくて、なんか自分でちょっとこのぐらいの割合にして混ぜて、この辺のがうまいなと思って裕次郎は作ってるかなっていうエアの時にね。凝ってそうですもんね、そういうとこしっかりと、でもちょっと分量を間違えたしょっぺーとかなって。でもなんかありますよね、満を持して作るからちょっと気合い入れてちょっと良くしようとした結果ちょっと間違うとかよくあるじゃないですか、人間、上手にやろうと思った時にこそ失敗するみたいな。どうまあでもこれは聞くの野暮だ、これは僕らが勝手に想像してるだけそれお相撲が好きなんだけど、このすごく大事な一番でなぜか負けちゃう人と、大事な一番だったら絶対結果出す人っているよね。ありますね。なんか失敗する人って多分体験的に普段以上のものを出そうとする時ってミスるな、いつも通りやればいいんだっていう方が力を発揮してきたなと俺はね、それねすごくわかるんですよ。もともと僕は芝居を始めて、それから声の仕事もするようになってっていう形なんですけど、そうすると声の仕事ばっかりがこう先行して転がり始めて、じゃあ演劇だってなるとやっぱり評価されたくなっちゃって、で評価されたいなと思うとダメなんですよね。上がるし、それでなんかそっちが気になっちゃって目の前の相手とこうちゃんと絡めなくなっちゃったりなんかして、身の丈でやらないとね、これが俺なんだからっていうところへ行かないとね、やっぱダメですね。来たぞ。お酒ないよね。確かにプライベートなら飲むなみたいな。赤ワインでもここ3つ並んだらより良いと思うよ。良くなくていい。普通ので、こっちの方がね弾むよ。お先。バキと裕次郎の親子喧嘩に大勢の人が集まりますが、ハンマ親子の知名度を現実世界で例えるとどのくらい？そうだよね。確かにあの時大勢の人集まって何者か知らないとあれだもんね。そうですね。集まんないよね。外人の人もね、オーガーっつって祈ってたから。オーガ信仰はまたオーガ信仰で別でありますからね。もうすでに知られてるっていう前提でやっちゃったからな。大来大祭とかもあれは本来であればアンダーグラウンドな大会で世界中の人たちがこう耳目を傾けているっていう戦いではないじゃん。サインねだられてるからね。意外とちゃんとじゃないけどドーンってしてあげるっていう。あれいいサインでしょ。あれいいですね。じゃじゃ普通に書かれるよあれ売ったんだからな。あれ100万で買った人いるのよ。安間裕次郎の引き裂いたこう切ったそれ100万で買ったっつったから俺ももうかなりびっくりして、なんか思いの深さが打ちのめされる感じですね。いやこれはもう一生もんだなって。バキが裕次郎に唯一勝てそうなことはある？質問の時点でもう1個以外全部勝てないってなってるんですけど。いくらでもあるでしょ。はい。だって意外にものすごい数学弱いかもしれないしそういうのが分かんないのっていうことも分かんなかったりしそうじゃない。お前は分かるか。小勢がね裕次郎を選ぶってことはないだろうし。そうですね。あとほらレギュレーションの決まったレースとかさ、小さい方が軽いくて速いじゃん。確かに。裕次郎は無理やりでもレースとか無理やり勝ちそうな気しますね。自分で走ったりしそうですもんね。じゃんけん勝っちゃうからね。これですか。あのぐらいもう負けられないっていう時はああいうことまでやるっていうね。
あれはもう譲るでしょう。もうそこまで勝ちたいのってね。赤ちゃんとだったらねこうやってやるかもしれない。いや無理だよこれ。あれはねいいアイディアだった。いやーでもすごいですね。ああいうところがさなんか度肝を抜くじゃない。ありえないだろうっていう中でこう読むとさそれがもうなんかファンタジーなんだよね。だから面白いんだと思うバキ。そのファンタジーにでも説得力があるのがやっぱいいですよ。納得しちゃう。その納得しちゃうのは先生のその絵の迫力っていうの。画力ね。画いう言い力か。方、画力って言い方するね。なるほど。裕次郎なら初期で勝ってくれるはずだっていう願い、それに近いんじゃないかな。裕次郎もそうなんですけど、ただ無法じゃなくて理由をちゃんとつけるじゃないですか。そのへりくつかもしれないけど、それを絵じゃなくしちゃうって。そう石もだから砕くようなハサミあるよってそしたら勝ちじゃないって、おかしくないって、なんで石の方が強いのっていう理屈がちゃんと一応言うからへりくつの時もあるかもしれないけど、でもなんか一個筋を通していくのはなんか好きですねすごく。やられるとイラッとするけどね。でもいやあれはもうねイラるどころじゃない。あんた大丈夫かってルール知らないのかって言ってもそんなね論破できるはずがないでしょ。裕次郎はそういう面白みがありますね。なる。自分にも厳しいじゃないですか。でも自分の哲学に例えばピクルとやり合った時に技術を使ってしまった、技を使ってしまったからあったみたいなのに愛機をね。あれもでもなんだろう、言い訳しようと思えば、いやでも技使っても倒したのは俺だしって言えるけど、うわ使ってしまったみたいな、使うとこまで追い込まれたみた自いな。分でね決めたハンデを自ら破ったっていうシーンでしょ。ちゃんと自分の哲学の中で負けたというか、ちょっとどこかこう逃げたとか遅れを取ったっていう時はちゃんと認めるところはすごく好きですね。味噌汁しょっぱかったのも最後は認めた。あれは認めなかったのよ。あれそうごまかですよね。したのよ。ごまかさなかったらよかったんですけどね、ごまかしちゃったからやっぱり。よく気づいたねお前ってね。いや俺も気づいたんだよ実は。さすがにごまかせると思ったって言えばね負けにはならなかったわけに、ごまかしちゃもう完全な負け。皆さん裕次郎の負けです。もしも無人島に一人だけバキのキャラクターを連れて行くなら誰？小杖。一緒に旅行に行きたいキャラは誰？小杖だろ。できないよこれじゃ。かっけー。やっぱおもろい。裕次郎だったらこうするっていうのがすごいリアルに